大のこんにちは。何してるの？魚釣り？何色の魚が釣れるかな？青い魚が釣れたよ。さあ、魚をもっと釣ろうね。赤い魚だよ。見て、黄色い魚が釣れた。魚が3匹釣れたよ。何色か覚えてる？青い魚、赤い魚、黄色い魚、カラフルな魚が釣れたね、ダイノ。みんなまたね。ダイノこんにちは。元気？今日はバウンシングボールで一緒に遊ぼうか。よし、さあ行こう。赤、赤い階段はどれかな？そうだね。赤い階段に赤いボールを落とそう。オレンジ。オレンジの階段はどれかな？おっとダイノ、それは緑だよ。そうだね。そこのオレンジの階段にオレンジのボールを落とそう。緑。緑の階段はどこだろう？そうだね、ダイノ。青。青い階段を探そう。これだね。青いボールを青い階段に落とそうね。
楽しかったね、ダイノ。ボールゲームは終わりだよ。色もたくさん覚えたね。復習しようか。赤、オレンジ、緑、青、みんなまたね。こんにちは、ダイノ。元気？どうしたの、ダイノ？キャンディーがパイプから出てこないから食べられないの？大丈夫だよ。キャンディーを出しながら一緒に色を学ぶのはどう？よし、さあ早速始めよう。赤、上手なシュートだよ、ダイノ。おいしいね。緑、上手だね。キャンディーを食べれるよ。おーっと、大丈夫。もう一回集中してね。ピンク、やったね。点が入ったよ。青、オレンジ、黄色、上手だったね、ダイノ。キャンディーもたくさん食べれたね。見てごらん、ダイノの舌がカラフルだよ。またね。こんにちは、ダイノ。どうしたの？遊園地でおもちゃを全部なくしちゃったの？ダイノ、心配しないでね。一緒に探せばきっと見つかるよ。おもちゃはどこかで見かけた？ダイノ。あったよ、ダイノ。君の赤いトラックだよ。赤、さあ、ダイノ。他にもおもちゃが見える？そうだね、ダイノ。オレンジ色のショベルカーが見つかったよ。オレンジ、
ダイノ、他にも自分のおもちゃが見える？見つけたね、ダイノ。黄色のブルドーザーだよ。黄色。さあ、ブルドーザー、ダイノのところに帰る時間だよ。ダイノ、まだ他のおもちゃを探せる？見て、ダイノ。3つ一緒に見つけたよ。緑のゴミ収集車、赤いパトカー、それから紫のレーシングカー。緑、青、それから紫。1つ、2つ、3つ、4つ、5つ、6つ。あと1つだけだよ、ダイノ。どこにあるかな？どこだろう、ダイノ。あったよ。見つけたね、ダイノ。ピンクのクレーン車だよ。すごいね、ダイノ。おもちゃを全部見つけたよ。さあ、全部揃ってるか確認しよう。赤、オレンジ、黄色、緑、青、紫、ピンク。